17日は上諏訪というとこね、長野県の上諏訪というとこのゲストハウスマス屋というとこに電話で予約してあるんで、そこで泊まって、で次の日下諏訪という駅に朝9時に行きますと、投資家の T さんっていうんですけどね、3億円ぐらいをこういろんなところに投資して、配当を得るという仕事をしている人ですけど、その T さんが車で乗せててくれるっていうんで、でバナエイチの会社まで1時間ぐらいだと思いますけど行って、そこでまあ2人で話聞いて、で帰りに大月というとこあるんですけど、山梨県の 大月っていうとこがあるんで、そこの駅に降ろしてもらって、それからまあ自分はさいたま市というとこあるんですけどね、さいたま市の桜区というところに高校の時の同級生がいるんですよ。でそこにね今転がり込んで居候ということですね。その同級生はアパートに一人暮らしでね、家族はいるんですけど、近くにいる、近くっていうか車で1時間ぐらいだと言ってましたけど、いるんだけど、一人でスーパーの警備員やりながらそこで一人で暮らしとるんで、で1週間ぐらい来てもいいって言うから行こうかなと行く予定でいるんですけどね。ただ問題はね、そのアパートのアパートが単身者用ってなってるんですよ。でね、時々大家がね、ここは単身者用のアパートだからって言いに来るらしいんだ。だから大家が何か言いに来たら帰ってくると、こういうことです。すいません帰りますって言って帰ってくる、まあ、それを何か言ってくるまではいいわみたいな話で行こうかなと思ってるんですよね。でそのアパートからちょっと忘れちゃったけど、埼京線か京浜東北線っていうね JR があってね、そこの駅まで歩いて30分ぐらいですけどね、で歩いて行って、だいたいやっぱり朝の4時半にアパートを出発して、それで歩いて30分ぐらいで駅に着いて、それで電車乗って東京の方に行くんですけど、東京に行くこともあるし、それから逆の方向の 大宮に行くとこ時もあるんですけど、東京駅までね470円でだいたいね40分ぐらいかかるね、東京駅までね。でまあ東京駅に行って、その辺をブラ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 毎日ね歩くと、日銀とかね高島屋の本店かな、日本橋というところのね、その辺とかそんなところをブラブラしているということで、まあ、今度はね上野で降りて、上野からスカイツリーのとこにまで行ってこうか、見に行ってこようかなと思ってるんですけど、スカイツリーはね上まで上がってくと確かね2500円ぐらい金かかるんでね、まあ、そんな金出して東京の街見たいと思うから上には登りませんけど、近くには行こうかなと思ってるんですけどね。まあ、それとね東京で IT の会社のね社長さんがいるんですよ。でねその人の友達知ってるんですけど、その人にそういう人の話をね聞きたいって言って言ったらね、その IT の社長さんに話してくれましたね。19日ですね、埼玉に行った次の日ですけど、19日に
池袋の派出所の前に待ってるということになってて、まあいろいろ IT の企業の、まあシステム開発のようなことだと思いますけど、まあいろいろね、時代の最先端の仕事を今言ってどういうことが仕事になっているかということを聞いてこようと思っております。まあ IT のねシステム開発の仕事っていうのはだいたいね5年ぐらい先、日本の先がどうなるかということをね予測して仕事してくる、仕事するし、ということですからね、まあいろいろどういう仕事をしてるのかね、今現在それをね聞いてこようと思ってるんですよね。せっかくですからいい機会だからね、まあそれもまあ一つ楽しみだということですね。それからねもう一つね、埼玉県というのは今ね参議院選挙やってるんですよね。補欠選挙ということで上田さんっていう人とね、それから N 国党っていうかね NHK をぶっ壊すN 国党、そこの立花さんっていう党首が出てるんで、その人ってね、まあ昔から顔見知りでね、まあ自分は友達だと思ってるんだけど、向こうは何と思っておくか知りませんけどね、今度会って話なんか忙しくてできんと思うんだけど、写真だけでも撮ってこようかなと思ってね、多分大宮とかね浦和とかそういうとこに演説をしに来るんでね、来ると思うから、応援に行くというほどのもんじゃないけど、まあ NHK の撃退シールというチラシみたいなものをね配るんでね、それを手伝いに行こうかなと思ってるんですよ。まあ久しぶりに立花党首の顔を見てね、話できるかどうか分かりませんけど、覚えてるかどうか分かりませんよ自分。まあだけどそれもまあ楽しみだということですね。まあそれから22日のね午後3時半から令和天皇のパレードっていうのがあるんですよね。東京の皇居から出発して、どっかまでです。で30分ぐらいのパレードですけどね、それをね見に行こうと思ってね、まあそんないろいろ計画で東京に行ってきますよ。でまあ23日ぐらいにまたこうやってこっちに、愛知県春日井市に帰ってこようかなと思ってるんですけどね、まあただ寒いもんでちょっと寒くなったからね、服着る服とかねそんなもんちょっと持ってかないと、寒い思いするというのもちょっと嫌だなと思って、昨日から少しずつ持っていくものを準備してね、でスーツケースっていうかな、ゴロゴロ引っ張ってくるので、ね、それに入れて、行くんですけど、ライブ放送に必要なパソコンも持っていくんでね、だからまあ、夜の8時からのライブ放送はちょっとできないと思いますけど、まあ昼中の、昼とか2時とかそんな時間にスターバックスかどっか行けば Wi-Fi が使えるんでね、だからそこでライブ放送を、まあ、毎日